はい、どうも皆さんこんばんは、ビビロイヤルです。で、本日はですね、パッチノート 3.0A ですかね、が公開されたんで、ちょっと一緒にまったり見ていけたらなと思います。で、まあ本当に思ったことをもうポチポチと言っていくだけなんで、まああんまためにならなかったらすんませんってとこで見ていきましょう。新要素スキン、ケネンかわいい、オラフかっこいい、うっしゅい。で、アムムですね。アムムは射程が 0.5 増加と。うん、まあでもアムムなんかちょっと強い気もすんだよな。なんか最近、いや、まあ強くはないよ、そりゃ。そのうわアムムとはなんないけど、なんか構成によっちゃ周りな気するけど、まあ射程変わったとてみたいなとこあるけどね。そこは別に射程はあんま関係ない気はすんで、特に変わりませんと。で、カミールですと。カミールのナフありがとうございますと。ADC 大歓喜、拍手喝采でございますっていうところでですね、まあ W ですかね、これタクティカルスイープ、違うか、 Q か、あ違う、 W か、 W の外側の奥義ダメージが 2% 下がると。はいはいはい。で、ウルトのヘクステックアルティメイタムのダメージが体力だけ。あー、これどうなんだ、現在体力が 5% 上がる、 5% 上がるけど、100とか150とか200の、だってこれウルト初手で打たれたとして、ウルト初手で打たれたらだいたい ADC って2000ちょっととか、あーまあじゃあちょっと下がってんのか、 5% だって100、うんうんうん、 25%4、 うーん、まあちょっと50ぐらいかな、まあ多少は下がってるよっていうところと、まあ序盤のゾーン効果時間が短いよってなんで、まあ最速でゾーンに行かなくてもまあいいのかな、多分わかんないけど、まあ多少、まあ割、うーん、ちょっとナーフだね。ちょっと。まあちょっとナーフされたけど、まあ今結構フィオラとカーミールって結構強くて、まあバロンでもジャングルでもいけるしっていうので、ちょっとまあフィオラがちょっと抜きんでたかな。抜きんでたというかカーミールが下がったかなっていうところですかね。うん。フィオラもナーフしてほしかったな。で、次が、みんなが待ちわびた。もう待ちわび尽くしたドレイブのバフですと。ただちょ、これ結構おかしいこと書いてあって、彼がドラゴンレーンの他のマークスマンと比較して活躍できてないということには同意します。ちょっとここだけわかんないな俺っていうのもですね、自分まあいろいろやってまして、まあ今日ツイッターでも上げたんですけれども、 ADC の中で一番勝率が高いのがドレイブと、 68% ぐらいありますというところで、まあウルトですね、死の車輪の攻撃力の AD レシオが上がったと。まあ、ってことで、まあ、割と、まあ、フィニッシュ性能、5レベルでのフィニッシュ性能が上がったっていうのと、まあ、割とこけたとき、まあ、結構スノーボールできてるときって、まあ、ウルトって、まあ、本当に、キル取れたらなぐらいみたいなとこだったんだけど、負けてるときとかに、まあ、ウルトでワンチャンキル取るっていうのができるようになるかなっていうふうに見えますね。なんで、5レベルでの強さと、まあ、集団戦中、まあ、複数人やってたらそれ強いしねっていうところで割といいんじゃないですかね。で、グラガスですね。で、ジャングルのファーム上げるよと、クリア速度上げるよっていうところで、これ基本ステータス物理防御ですけど、多分なんかツイッターで見ましたけど、これ攻撃力、物理攻撃力ですと。まあまあまあ、このファーム速度が本当にめちゃくちゃ上がるんだったら、まあジャングルグラガスもあるかな。最近割とキャリーお金いっぱい稼いでっていうキャラクター、本当にレートスケールで本当お金稼いで暴れるっていうジャングラー増えてるんで、まあこの、まあ黒幕も下で言いますけどナーフされてるんで、グラガスみたいな結構ユーティリティに富んだキャラクターはジャングルとしてワンチャン増えるのかなっていうふうに見えますね。まあちょっとまだやってみないとっていうか、日にち経ってみないと分かんないと思いますけどっていうところですと。まあジェイスナーフっすね。でも基本ステータスナーフとかって結構痛くて、このゲームなんで結構ナーフかなって思ってますと。で、基本攻撃力が下がりますと。で、この、あれです、ウルトの切り替え時の移動速度が下がると。まあ、なんで、ウルト切り替えて Q ボーンみたいなのが割と減る。まあ、多少減るっていうのと、これ Q がどっちも下がってるから、まあ、今雑にできてたトレード、Q から入ってっていう雑に入ってたトレードがうまくいかないのかどうなのかっていうのは、ちょっとまあ、見てみないとって、ここも。まあ、でも、基本 AD も下がってるから、まあ、ちょっと工夫しないと、適当にはいけなくなったのかなっていうふうに見えますね。で、これ ADC が泣きますと、カタリナが強くなりましたと。魔力範囲率 20% アップと。悲しいっすね。
まあワンチャン増えてきたらソロ級ではバンしようかなっていうとこはあるかな。結構めんどく、結局カタリナってもういるだけでめんどくさいからね、エディッシュからすると。まあ他の人もそう、サポとかもそうだと思うけど、っていうところですと、ね、リシンの W がクールダウンが短くなったと。まあまあまあ、リシン強いしね。まあ、ただ2秒か、どうなんだろう。まあ、どんぐらい変わるかっていうのはちょっと自分には分かりにくいけど、まあ、まだ出てきそうな気もしますね。で、モルガナと、モルガナのナーフまあ変更か、まあ、バフナーフどっちもしたよってやつですよね。これまあサポ運用してくださいっていうところですよね、多分この変更は。まあ、基本ステータス物理防御をまあ連戦でちょっと固くしといて基本ダメージ下げると。で魔力焼くことの対象ダイレクト最大の 1.5%、 まあこれ魔力300とか、まあ、あのデスキャップとかまで入ったら詰めると思うんだけど、その時に300持ってた時に 6% だったのが 4.5% 最大体力、まあ、タンクとかまあ4000ぐらい HP あるやつだったら 1.5% 減ってるから 1.5% ってなんぼだ、 60?ん ?4000 の 1.5?600? わからんが、60か。うん、どうなんだ ?2000 だと ?2000 の 1.5%30。まあ、うん。そんなに変わんないか、俺とは。まあ、0.5% だもんね。まあ、ただこれはね、結構ね、ウェーブクリアがどんぐらい遅くなるか。ワンチャン仮面とか積んでレーンクリアウェーブ上げればなんとかなるのかもしんないし、まあ、ちょっとここは、もうちょっと試してみないとちょっとわかんないかな。まあサポーニをしてくださいっていう変更だと思います。でセットはナーフですと、これもだいぶナーフっすね。基礎攻撃力が下がりますと、で攻撃速度も下がると。まあこれだってもう特にさ、瀬戸なんて王剣ぐらいしか積んでないのにめっちゃ早い瞬間殴ってくるの、スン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 って。まあそれがナーフされましたよと。で 6×5 と、まあただまあ瀬戸って結構もう今バンされすぎててあんま見れてない部分もあるんで、まあこれでちょっと見れるようになって、まあ大会とかでも使われるようになったら、まあ戦略として増えてくると思うんで割と面白いかなっていう変更ですね。ちょっとまあ瀬戸のポテンシャル自分も見てみたい部分があったんで、まあコンパッチに期待ですと。で、ベインはナーフですと。まあ回復が下がってスキルが重くなると。まあちょっとあれかな、あの、エンチャンターサポとのシナジーというか、エンチャンターサポいないとちょっときつくしたって感じですかね。エンチャンターサポでも割とまあ回復でモリモリ回復していくところでなんとかなってたのを、まあエンチャンターサポいないとまあちょっとしんどい、バリアとかないとしんどいよっていう風にした感じですかね。だからまあエンチャンターサポと合わせるときはそんな、まあまあそうギリギリの粘りっていうのがなくなるかもしれないけど、まあ全然使えるぐらいにな気はしますと。ダメージはほぼ落ちてないしね、クールダウン下がってるだけでって感じですね。んで、アイテムの変更と。これ結構ね、悲しいんだよね、俺。アークエンジェルスタッフ。ジグスとかでアークエンジェルスタッフ積むのって、割と相手オールイン系の相手とか、あとゼドとかいるときに、まあ、バリア要因で積むことがあったんで、これちょっと悲しいっすね。まあ、50減る。まあ、50だから、まあ、なんとかなる気もするけど、まあまあまあ。ちょっとナーフは言いたいっすねっていうので、次が。セレテッドダーク。まあ、序盤セレテッドダーク最強説がちょっと下げられましたと。で、まあ、これいいっすね。この、ヨウムの霊剣とナイトエッジの差を4つけるっていうのは。で、アンブラル、もう安いし、物理貫通が高いから。まあ、割とこれチームゲームだと、まずこのアンブラルが積まれそうかなっていうところと、まあ、あとナイトエッジとヨウムの霊剣の差別化。まあ、ダメージちょっと見てみないとっていう、まあその物理貫通、バルスとかかな、特に ADC だと、が積むこと多いと思うから、まあここ読むに戻るような気もしますね、自分は。まあドレイブのナイトエッジは別にダメージってより、あれだから、スキル1個防ぐように思ってるから。まあでも、ナイトエッジってもうスキル1個防げるっていう、そのあれが強いからな、なんとも。言えないっすけど。まぁ、ちょっと試してみて、ダメージの、まぁ、バルスの今後、解説動画とかも撮っていきたいと思ってるんで、その辺のダメージの比較したところも見せれたらなと思ってます。で、はい、ルーンのバランス調整、典型黒幕ナフはもうありがとうございます。ライトさん、ついてきますっていうところで、まぁ、80減った。まぁ、80ってまぁ、なんかまぁ、まぁ、ただ黒幕は積まれなくなるかなっていう気もするよね。この80下がると、さすがに。まあ、だから相手、まあ本当にオブジェクト
取ってトップオールっていうやつら、まあ、カジックスとかも意外とまあこの 10% 下がるからこれつまらないことによってまあいいんじゃないかなっていうのと、まあうん、そうだね、結構下がってるから積まれなくなると嬉しいっすね、黒幕は。ただまだその代わりにお金欲しい系のジャングラーとかだったら割とあれかな、バックハンター、バックハンター、まあグブとかグレ、グブとか、ジャックスとかピューラとかかなは、なんかそれ積んでもバックハンター積んでも おいしいのかな。で逆に他のガンク系のチャンピオン、リーシンとかはもう本当に狙撃手でいいんじゃないかなっていう風に見えますね。まあ、ただね、80、まあまあまあ、いいか。80だからまあ、ヘラルド取ってタワー折ってっていうのが160しか変わんないから、まあ、あんま変わんないんだけどね。まあまあまあ。その戦法が強いからそこをちょっと変更してほしかったかな。ファーストタレットのお金下げるとかね。あとちょっと硬くするとか。で、サモナースペル、バリアがな、まあ自分バリア積まないんで、特に変わらないですかね。まあただちょっとしか変わってないしね。15しか変わってないんで、まあ、なんと思ってところで、こんな感じですね。以上になります。まあなんかどうだろう。反響っていうか、あんまり自分もこの動画に価値があるかわかんないんで、反響とかあったら今後も続けていきたいと思いますんで、よかったらコメントとかで教えてください。ご視聴ありがとうございました。またお会いしましょう。それではバイバイ。